正面から来るとはな。何かしら仕掛けてくると思ったが。君もあくまでそちらの一員として動くというわけか。ああ、お前たちが破壊と取引した時点で細かな事情を聞くのは拘束後になる。甘い。
休憩できそうです。君たちのことは信頼している。最悪と協力するなどありえない。だがそれはあくまで友人としてだろう。チッ、やるつもりかよ。皇王家の船に立ち入った人物とつながった事実、何より君たちがこの事態の中心にいる以上、改めて我々にも示してもらいたい。君たちの器をこの状況を託すに値するか。申し訳ありません。ですが破壊の脅威を考えれば必要でしょう。殿下たちをお守りする立場としても。殿下、ラージェさんも避けられませんか。ああ、仕方ねえ。私も見届けます。皇后サルマンが娘として、皇太子の妹として、兄様が認めた裏解決屋の皆様のあり方、どうか示してください。かかってきな。さあ、今一度確かめさせてもらうよ。護衛官としての責務を果たすまで。そうだよ。風よ、切り刻め。加減はいたしません。盾に、みんなを守って。好機です。ブーストが有効だよ。許すべきあれを省い、暗殺だ。闇を照らせ、セブンシャンス。フォローいたします。センスだ。容赦はしねえぜ。とくと味わえ。うわ、蒼天反射。参ります。
いつでも行ける。行くぜ。闇を照らせ。セブンシャンス。見切った。上等だ。ここが攻め時かと。ザイファクド。空よ。参ります。見切った。チャンスだ。容赦はしねえぜ。とくと味わえ。蒼天反射。終わりだ。これなら任せた。リゼット、コバルトカーテン展開。チャンスです。癒しのイノセントヒーラー。闇を照らせ。セブンシャンス。この木は逃しません。情報を表示するわ。遠慮は不要だ。全力で行きましょう。この調子で行きましょう。遠慮は不要だ。リゼットさん、加速します。やった。好機です。一気に行きます。これで決めます。いやー、とどめです。イグニスランページ。ボーさん、限界突破だ。クルブースト全開よ。お見舞いよ。今です。通しません。闇を照らせ。セブンシャンス。ここが攻め時かと。はあ、リゼットさん、はい、そこです。バン様、終わりだ。砕けろ。好機です。一気に行きます。ユースビクアルハブアウトショー。闇を照らせ。セブンシャンス。やあ、アニエス様。まだだ。そんなものじゃないだろう。行きます。出力最大だよ。おまけだ。
この機は逃しません。やっ、甘いな。在格と何か来ます。アニエス警戒を。照らせフレアデスレイ。それ行くぜ。付き合え。そこだテリー。炎よ私に力を。やー、とどめです。イグニスランページ。この機は逃しません。リザットさん捕らえました。ザイソル行くぜ。スタンド頼む、アリエス。それお願いします。いいぜ、終わりだ。この機は逃しません。おまけです。それでこそ君たちだ。一息つけたな。落ち着きますね。これはシャキッとするね。
はい、ストップ。動くと撃つぜ。なんだ、裏解決屋じゃん。警戒して損したね。どうやって入ってきたの？良さそうな宝箱です。アクセス成功、始めるわよ。周囲を確認。こんなの簡単ね。まあ、余裕ね。周囲を確認。さあ、するわ。周囲を確認。いいかね。
ストライバーを変更しました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。メンテナンスモードに移行しました。生き返るぜ。強敵だな。気をつけろ。正面から来るとはな。何かしら仕掛けてくると思ったが。君もあくまでそちらの一員として動くというわけか。
ああ、お前たちが破壊と取引した時点で細かな事情を聞くのは拘束後になる。甘い。うっ、うっ、スナイパーパラライズ団だと。一体どこからだ。バカな、スナイプポイントは完璧に洗い出して行くわ。まさか。ハハッ、100発100中。へえ、あんたらの援護射撃ね。しかも相手はあの MK 部隊だって。なかなか面白そうじゃん。ああ、ただし殺しはなしだ。足止めだけしてくれりゃいい。妹の方には現場を手伝ってもらう。うっかり俺たちを撃つんじゃねえぞ。ちょっと腹立つけど、僕たちまで利用する度胸は悪くないじゃん。まあ今回限りだけどな。っと一体どこから。探る。嘘だろ、打ち返してきやがった。おいおい、マジかよ。この対応力、さすがカシム主任殿か。ええ、戦力は削れたとはいえ決して油断はできないでしょう。動くな。ベッセルダムに現れたという鋼弾使いか。ラングポートに現れた娘も含めて破壊とのつながりは推測されていたが、まさか本当に協力しているとはな。お兄ちゃん、その辺はちょいとややこしくてな。腹割って話せりゃよかったんだが。不要だ、そちらも含めて会食堂ではできなかった。脅威度査定をする必要がある。話は拘束後まとめて聞かせてもらおう。フォーメーションデルタ。イエスサー。結局やるしかねえみたいだな。部隊員も高位良兵級ですが、正面から乗り越える必要があるかと。やってみせます。言われた通り来たけど、ちょっととんでもなくない？まあ一応加勢するけど、適当に断ればよかったかな。あ、ちょっとだけなーちゃんと似た者同士の匂いがする。無駄口叩いてる場合か。来るぞ。敵戦力の無力化を開始する。ブーストチャンス消えろよ。行くぜ。よろしく。呪いぜ。頼んだ。続いてください。切り裂けダージュブレイド。チャンスです。ステータスを確認します。ドライブ開始。ここだ。吹き飛べ。この機は逃しません。シャドウブラストのチャンス。コバルトカーテン展開。くらえ。気にはさせません。ブーストが有効よ。炎よ、我らの息吹を。バーサン、ブーストチャンス消えろよ。任務を遂行する。
全力で相手し容赦はしねえぜ。とくと味わえ。
兄ちゃん、ちゃんと戦って分かった気がする。それがお兄ちゃんのあり方なんだね。そうだ、たとえ年離れた妹が相手であろうとも、俺は戦える。己の内なる炎が揺るがぬ限りは、それは似て非なる覚悟とあり方だろう。ある種の欺瞞の上に成り立つ戦士とは。考えるがいい。自分の納得がいくまで、お前の炎のあり方を決めるのはフェリーだ。他でもないお前自身だ。ううん、気にしないでください。今はやるべきことをやらないと。遺跡調べるんですよね。悪くねえ。ふう、癒されますね。ああ、極楽気分ね。
ボケるだよ。一生懸命お手伝いするね。カラミア、ブートン。サロスです。エスコートはお任せ。僕はライムだよ。よろしくね。